そもそもマーケティングって何なのっていうところですね、毎回ちょっとお話はしてるんですけども、そういうところからちょっとやっていきたいなというふうに思います。いろんなね、これ説明の仕方があるんですけど、僕が学んだやつですね、言ったらこれです。マーケティングっていうのはこれですね、売れちゃう仕組み作りというふうに考えてます。はい。この話をですね、していくと思います。はい。なんで、主にですね、マーケティングっていうのはこれなんですよね。集客の技術とか、営業の技術なんかもマーケティングですけどになります。はい。で、集客って一体何をすることですかとなりましたね。まずはお客様を獲得する。例えばお店を開きましたとしたらですね、別にお客様ゼロですね。ゼロからやっていかないと。ということで、これです。新規のお客さんを集めるんですね。はい。集めるということなんですけども、ここでね、また大企業と中小企業ではすごい差があるんですね。これね、大企業でいっぱいお金使いますけども、中小企業ではお金使えないということでですね、新規客を集める、しかもです。なるべくお金を使わず。だからこのマーケティングのね、4日間の内容もですね、なんていうのかな、いろんなグループワークでの問題をディスカッションしてもらうんですけども、そんな莫大な予算を投入してやりましょうみたいな話は一切ないんですね。ないです。ちょっとしたアイディアとか、ちょっとした起点を変えるだけで売り上げ上がるよみたいな話をたくさんしてもらおうと思ってます。はい。今は小手先かもしれない部分もありますし、そうじゃない部分ももちろんあるんですけども、これですね、なるべくお金を使わず。で、その後、あれですね、今日は全然ちょっと触れないところなんですけども、顧客リピート価格というところですね。はい。というところになります。これもですね、いろんな会社、業種であるんですけども、もちろんね、美容業界とか飲食業界さんとか、また会社でやってるようなこととかね、お伝えしていこうと思うんですけども、やらない方がいいことが一つあるんです。やらない方がいいこと。それはですね、同業のパクリです。はい。これはあんまりよくないです。よくないというかね、効果が出にくいですね。同業のパクリっていうのは、もうすでにやってるからなんです。はい。だから異業種のところからパクるっていうですね、例えば飲食業界さんだったら美容業界の仕組みをとかやってることをちょっとパクってみるとかですね、まず逆もしかりですね、美容業界で当たり前にされている、例えばお客様管理を徹底してやってる、これを飲食業界に持ち込んでいるとかね、そういうふうなことをですね、やってみるとかね、するといいのかなと思いまして、こういうことをですね、学んでいく研修をちょっとやっております。はい。じゃあ、ちょっとね、最初はウォーミング